おはようございます。本日、宜野湾店、やびく出勤しています。月間売上目標250万円、売上累計151万140円、目標まで残り98万1860円、本日の目標10万円、元気よく挨拶、修理ミスしない、笑顔で接客する、プラスワン、レビュー、チェキ取れるように頑張ります。クリーンネス、除菌、徹底。今日も一日よろしくお願いします。